今日はですね、朝からまた緑茶をね、入れて飲んでます。美味しいですね。季節が寒くなって、で最近はアイスコーヒーよりかもホットコーヒーを好むようになったりですね、あとはこうやってホットのこう緑茶をね飲んで一服する機会がまあ増えてきているところでございます。はい。でまあよく言われているのが、鈴木貴博っていうね、このアカウントは昨日ですね、実家に泊まってるんじゃないかとか、いろいろあったと思いますけれども、結局僕はですね、面倒くさくなって自分の家にね、残ることになりました。で結局やめといたんです、すぐ実家に帰るっていうのをね。まあそれは何でかというと、いろんなそういうのがあるんですけれども、一番は面倒くさいっていうことです。その実家に帰ってるようなそういう体力がもし有り余るのであれば、別のことに使った方がいい体力だと思うし、それでまあ休暇をやめることにしました。で今日の朝からモッピーとのまあ二重アカウントによる、まあ、ちょっとね、あまりよろしくない関係性とか、ポイント交換ができないよろしくない関係性を解消するために、いろいろ手続きをしてですね、過去のアカウントっていうものを一回こう消して、で新しいアカウントで統一するっていう、まあそういうのを、まあ一回その過去のアカウントを退会手続きっていうのをやってですね、で新しいアカウントに移行するという、まあそういうのをやってるんですけれども、まあ多分これもちょっとね、手続きに1週間ぐらいかかるかもしれないという、そういう感じになっております。非常に大きな額のポイントが反映されているので、まあ、早くそれを交換したいがために、ちょっとその一旦こうね、なんていうかアカウントの整理をしなければいけないということになってまして、ちょっと面倒くさいんですけれども、まあ、今そういうのをねやっている次第でございます。はい。まあ、全てはいたずらメールがいっぱい来るようになってしまった昔のね、メールアドレスの件から始まっているんですけれども、まあ結局まあ昔のそのメールアドレスのそのアカウントをですね、一度やっぱりもう退会する必要性があるっていう、まあことですね。はい。その電話番号っていうのが二重で被ってしまうと、まあそのポイント反映がうまくできないので、ポイント交換ですね。ですから早くそこの過去のアカウントを一回こう大会にして、新しいその大言というアカウントでね、まあやっていく、まあそんな次第ですね。はい。で。今日もいろいろ遊んでいたんで、まあそのウーバーの配達そろそろ行かないとまたやばいかななんて思ってます。で昨日ね、自転車の空気なんかも入れときましたし、整備は万端でございます。お風呂も入った、歯磨きもしたっていう感じで、まあ、意外と万端ではあるんですけども、まあね、今日の朝7時から9時までの間、また稼働できればいいなとか、ね、そんなことを思っているところでございます。はい。で、まあ、僕なんかも、まあ、結局ね、こんな頭になってしまいまして、まあ、病気が、まあ、良くなるにつれて、まあ、頭がですね、キノコからスリムな形になったように、
まあ健全な僕の友人、周りの友人というのはですね、まあみんなこういう頭に変わってます。で、例えばもうそれで東京を出て行って別の県に住んでるね、そういう引っ越しをした方もいますし、まあ新たなキャリアアップとして、まあ、進んでいった方々もいればですね、まあ、以前の方にとらわれてですね、まあ、ずっと現状維持をしているそういう人もいますけれども、まあ結果的にこの僕のこの頭っていうのはですね、その今の形を見た時にこれが普通みたいですね。それはそう、今までがただ横に肥大しているだけであって、本当はこのぐらいの縦長が正解らしいです。で、その僕が昔のね、その仕事を辞めた後に結構いろんな嫌がらせがあったんですけれども、その韓国みたいにね、その高弘のその生理現象がどうのこうの問題があるとか、あのまあ特殊性がどうのこうのって女性からなんか嫌がらせがあったりしたんですけれども、まあ結局それもまあ長く勤めていた昔のその会社を抜けたからだと思うんですね。で、そういうのはじゃあ結局じゃあどうなったかっていうと、まあ結局僕は完璧にこうやってね、出すもん出すまでやっぱり泳いできたわけであって、うん、まあそれがいいか悪いかは別なんですけれども、まあその日本という国がですね、そのまあもともと持っているその問題をどうにか解決に向かわせない限り、高弘っていうのはですね、そのやっぱりそのまあ大卒でもあるので、やっぱりなんかこう許されないところがあったというかね、そういうのがあって、やっぱ泳げてくるそういう勢力っていうのがあったなって改めて感じましたね。